リーグ戦もありましたけど、まあ、自分のコンディション的にも、まあ、いいのかなと思います。まあ、今日合流して、まあ、あんまりこう3ヶ月ぐらい、まあ、会う機会もなかったので、まあ、久しぶりに会ったなって感じですね。はい、ワールドカップで負けてしまったことは本当に悔しかったですし、まあ、自分の、まあ、その課題についてももっと、まあまあ、細かく、まあ、修正していきたいところもたくさん出たので、まあ、この3ヶ月間そういうところに取り組んではきたので、まあ、こういう、まあ、ここで、まあ、少しでもそういうところを出せたらいいかなと思います。まあ、静岡で試合することも、まあ、年に1回あるかないかぐらいなので、静岡の方がたくさん見に来てくれることを楽しみにしています。まあ、10月6日に、まあ、ぜひ私たちなでしこジャパンの試合を見に来て、まあ、一緒に楽しんでいただけたらいいなと思うので、全力で頑張りたいと思います。